自分の体は脳で動かせるのは知ってるけれども、新しい体っていう来た時に脳は対応できるのかって、これはすごい問いとして面白いな。でだからどっちかというと、これを使って便利になろうっていうよりか、脳がどうそれを受け入れるか、あるいはどう変わるのかという興味があって始めました。で今回のは、伸ばす筋肉と曲げる筋肉の両方が同時に活動した時の信号が出た時のみ、ここについている指に電流が流れて、モーターに電流が流れて曲がるという仕組みになっています。こういう技術が発展してきて、誰でも自由に体をデザインできるようになったとしたら、もはや普通なんていう定義は意味をなさないわけですよね。今日は5本でいこう、明日は6本でいこうとか、そういう時代が来るかもわかんないし、メガネなんていい例ですよね、もはや。でもう誰でもアクセサリーになっちゃってるけど、実のこの機能を補ってるわけで、そういうこの普通ってなんだろう、例えば障害ってなんだろうって、普通じゃないのが障害なのかみたいな、この概念がもう全部変わっちゃうような気がするんですよ。